はい、お疲れ様です。今日はね、5人です。スキー授業で、お泊まりでございますよ。7人がね。はい、というわけで今日はね、はい、チンゲン菜と豚バラ、そして、豚肩ロースをですね、チンゲン菜と炒めました。はい、ね、ここいいすごいでしょ、このなんか、ね、このね、なんかわーってなってるの、うん、よく見るやつ、チンゲン菜と豚肉のよく見るやつで、塩コショウとウェイパーですね、味付けは。はい、こんな感じです。いいね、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 うん、そして出たー、少人数でしかできないいいやつ。あのね、これはミニ海鮮丼ですね。見てください、これ大トロ、大トロ、大トロの中トロの中トロね、お、すごいよこれ、ほらこれね、今日の生協のね、切り落としのね、やつが相当いい、安い割には質のいいね、魚でした。いつもね、なんかね、プラスチックみたいなね、赤い赤身のマグロなんですけどね、今日ね、今日なんかすごいかったよ、ほら油がこね、すごいでしょ、これちょっと時間かけていいですか、ここ、ね、見て、うわー、これすごい、テカテカ、いつものプラスチックみたいな赤身じゃないよ、これ今日何があった、生協、うん、ほら切り落としがね、もう素晴らしい、これで398円1パック、うん、普通寿司1貫とかね、それぐらいで食べられるものですけど、これね、いろいろと入ってる、いや、今日は感動だわ、これね、ほらちゃんと刺し入ってるよ、これ。これ中トロか本マグロじゃない、これ。切り落としたからどこさんかわかんないけどね。はい。こんな感じ。今日の生協は一味違った。うん。そして、はい。お味噌漬けはネギとわかめ。はい。というわけで、はい。いやー、今日の生協はすごい。やるじゃん。というわけで、ここ取っとこう。こっちから取ろうか、こっちからがいいかね、あ、こっちがいいね、ドーン、素晴らしい、ね、というわけでありがとうございました。よかったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくね。さて、今日のクニ君のコーナーですけどね、クニ君また怖いの見てんの、うわー、チンチン、怖いの見てんの、チンチン、うわ